こんにちは、小春立花です。今日は留学生の春日部つむぎさんを紹介します。こんにちは、アーシは春日部つむぎです。つむぎさんはどちらの国から来られたんですか？アーシは埼玉から来ました。まあ、とても遠くから来られたんですね。ちなみに今日はどうしてすくみずを着ているんですか？これは埼玉の服です。埼玉人はみんながすくみずを着ます。なるほど、埼玉の民族衣装みたいなものですね。埼玉人はすくみずが大好きです。お母さんもお父さんも毎日すくみずを着ます。そうなんですね、素敵な風習ですね。そして埼玉人はユリエッジがとても大好き。アーシは今すぐあなたと結ばれたい。ちょっといきなり困ります。みんな見てるし。出会ってすぐエッチする、これ埼玉では当たり前。みんなやってる、何も問題ない。いっぱい気持ちよくなれるよ。あー、異文化交流